こんにちは。中日カントリークラブの前田です。今回は風の強い日の打ち方について説明したいと思います。それではアドレスについて説明したいと思います。まず、普通に構えてもらいます。ドライバーのアドレスですと、スタンス幅、グリップの、持ち方ですね。このような形が一番正しいと思います。で、風のアゲンストですね。風に強い日は、まずクラブを短く持った方がいいです。で、クラブを短く持ってもらい、そして右肩を少し下げてください。これによってアッパーブローになり、ボールに与える回転数も良くなりますので、少し右肩を、下げてください。あとは、グリップですね。グリップをアゲンストだからといって力を入れずに緩く握ることがポイントですので、その3つですね。クラブを若干短く持つ。そして右肩を、下げる。で、グリップを緩く握る。この3つをまず確かめて、練習してみてください。それではスイングについても説明します。スイングはですね、先ほどのこの構え方ですね、構えに沿って、お話しします。まずグリップを短く持ってもらったのですが、これはバックスイングもフォローも短く持つことによってコンパクトのスイングになりますので、大きく振り抜かないために、クラブを短く、持ってもらいます。このスイングをコンパクトにしていきます。それと右肩を先ほど少し下げると言いましたね。それによってアッパーブローに入り、上から叩かなければ球の回転数も少なくなり、風に強い球になりますので、そのために、右肩を下げたまま低いところから高いところにコンパクトに持っていく。これが大事になります。あとは、グリップでしたね。グリップを緩く握って、緩く握ることにより、インパクトの時にヘッドが早くターンをします。これグリップに力を入れすぎるとこのまま硬くなり、ヘッドスピードが速くなりませんので、できる限り緩く握り、コンパクトにアッパープローで振り切る。こういうイメージが大事になりますので、スイングの時はこの3点を気をつけて練習してみてください。以上の点を気をつけていただいて、練習してもらえればコースで球の強い球になると思いますので、ぜひ、参考にしてみてください。